マックサカネサブチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。いやー風強くてね、声聞こえてなかったらこれお蔵入りにします。でこちらジューシー焼きそばロール、はい、セブンイレブンさんで購入したものになります。こちらをいただきます。ほんとね、後ろもう桜がね散っていよいよ春っていう感じですね。春一番、うん、早く風止んでほしい。髪の毛もすごいことになってますね。カツラが飛んじゃう。はい、これいやいいですよね。コスパは高そうですね。いただきます。ちゃんと紅生姜とか入ってますね。おいしい。結構水分をね持っていかれますね。飲み物あった方がいいかも。うん、程よくスパイシーで、うん、キジさんね、たまにどっかから鳴き声するんで、なんかどっかいるみたいですね。はい。うん。ボリューミー。それで、まあ程よくね、ソースが効いて、まあ、このソース味がうまい。うん。確かにジューシー。パサパサではないです。ただ、パンがパサパサなんで、その分ね、飲み物が欲しくなりますね。うん。まあ味は程よい感じですかね。そんなすごい辛っていうわけでもないし。うん。食べやすいかなと思います。というわけで、セブンイレブンジューシー焼きそばロールをいただきました。まあ80点ぐらいですかね。まあ普通に焼きそばロールをイメージして食べる分にはね、美味しいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。